こんにちは。免疫工場大学学長の松島真理子です。いつも私の YouTube チャンネルをご視聴いただきましてありがとうございます。心と体の健康、免疫力向上などについて配信させていただいています。今日もよろしくお願いいたします。はい、そして本日のテーマです。健康のバロメーターは入れるから解毒するに変化した。本来の美しさは肌の免疫力向上からっていうテーマで、砂漠の黄金と呼ばれている植物のオイル、正式にはワックスというふうに呼ばれているんですが、ホホバオイルについてお話を進めてまいりたいと思っています。ホホバオイルは世界の三大オイルの一つというふうに言われているわけです。ホホバオイル、オリーブオイル、カメリアオイルって言って、この3つのね三大オイルが有名なんですが、その三大オイルの中の一つっていうことなんですが、本当に効果効能もねたくさんありますし、女性にとってねすごくいいオイルだっていうふうに私は思っているわけです。ですので高額な美容液ですとか基礎化粧品とかそういったものはもう一切ね必要なくなるっていうね、そのような魔法のようなねホホバオイルの成分についても今日はお話をしてまいりたいと思っています。オーガニックのゴールデンホホバオイルっていうねオイルを私はね一押ししているんですが、ゴールデンって名前がついているだけあってですね、やっぱり効果効能もねとても優れたものなんですよね。そして、生成されているホホバオイルっていうのもねよくね販売されています。不純物ですとかそういったものも全部取り除かれて脱色もされているもので、刺激がとても少ないものです。ですのでそういったものは赤ちゃんですとかアトピー性皮膚炎の方ですとか敏感肌の方っていうね、最初に使う時には生成されたものを使っていただけるといいかなというふうに思っています。ですが最終的にはですね、やはり、透明なものではなくて砂漠の黄金と呼ばれているような黄色いゴールデンホホバオイルをね使っていただくといいかなというふうにお勧めしたいなと思っています。そしてですね、もともとですね化粧品っていうのは原料がねクジラからね作られていた時期っていうのがあったわけですね。そしてその1970年代にこのマッコウクジラが危機に瀕してですね、これに代わるものはねないかということで世の中の、ね、方がいろいろ探し始めた結果、はい、天然の代用品として保湿に優れた本当にね成分のいいオイルっていう形でホホバオイルっていうものをね発見して世の中にね広まったというような経緯がねあります。はい、そして世界の高級美容液の 80% 以上に使われるほど人気が高いオイルっていう風にねなったわけです。はい、人間の体液に一番近いオイルというふうにも呼ばれていますので、吸収が本当にいいです。はい、なのでしっとりとね吸収がいいので保湿効果もすごく高いっていうオイルになるわけですね。ホホバの木というのはツゲ科の常緑の定義です。そしてアメリカの南西部の砂漠地帯に生息していて、昔から原住民の乾燥肌や傷、やけどの薬として使用されてきたわけです。現在では研究が進み、医療にもですね使われるようになったっていうことなんですね。人気がありすぎて品薄になり乱獲されてしまって、本当に政府がですね保護している国っていうのもあるくらいなんですよね。はい、そして私がこのホホバオイルを勧める理由っていうのがですね、なんて言ってもこの砂漠という過酷な環境下で育っているっていうね、この植物の、ホホバのね、木の実ですね、そこをぎゅっとこう絞ったワックス、オイルなんですね。ですので、とても生命力が高いということと、はい、女性がですね、やはり種のものとか実のものをですね、体にね、身につけたり食べるととてもいいので、はい、植物の実をね、ぎゅっと凝縮したものなので、ホホバオイルをね、おすすめね、ぜひ女性にはしたいなっていうふうに思います。そしてですね、分子構造がですね、ローと同じなんですね。ローですよね。ですので、とてもね、ワックスエステルっていうね、成分が 97% をね、占めています。ですので、高級の脂肪酸で保湿力がとにかく高いっていうことがね、はい、ポイントになってるわけです。そして、べとつかず、さらにさらっとしているので、皮膚からの吸収がいいっていうこともあってですね、常に長い間保湿を保つっていうことでですね、優れているオイルになるわけです。
です。そしてもう一つは、免疫力自体を上げてくれるという働きが強いわけです。抗酸化作用も含めて、植物っていうのはですね、やはり自分をね、身を守るためにものすごく抗酸化作用、若返る作用ですとか、自分を保護するね、作用っていうのがね、強いわけです。砂漠地帯ですので、風も吹きますし、太陽もね、すごく照っているわけですね。そういうとこから身を守っているっていうようなね、植物からね、抽出したオイルなわけです。私たちのお肌というのはですね、肌にも免疫力っていうのがあるわけです。この免疫力を高く保っておくっていうことがですね、本来持っている美しさを引き出すっていうことにね、とてもいいっていうね、ことなんですよね。本来持っている自分の肌自体を健康に保っていくっていうのがですね、最強のアンチエイジングっていうのにね、なっていくのではないかと私は思っているのでお勧めしているんですが、肌というのは内臓を映す鏡というふうに東洋医学では言われているわけです。例えば、肝臓が疲れてきて弱ってくると、そばかすやシミができやすくなります。また、胃が疲れていて弱っていると、ほうれい線やたるみなどが目立つようになるわけです。そして腎臓の機能が落ちると、くすみやすくなるですとか、肺がちょっとね、機能が低下すると毛穴の開きが目立つようになるというような形で、内臓と直結しているのがお肌なんですよね。ですので、肌自体を健康に保つっていうことは、内臓自体も健康に保つっていうことなんです。ということは、やはりアンチエイジング効果ですとか、そういった若返りというのは内臓のね、中から健康にきれいになっていくっていうことがとても大切だっていう考え方なんですね。そして、ホホバオイルの特徴の中にはですね、酸化しないオイルっていうことですので、アンチエイジングにいいわけなんですが、オイル自体も2年ぐらいですね、このまま放置しておいてもですね、腐ることがないんですね。他のすごくね、いいオイルと呼ばれているものは多数あるんですが、かなりね、酸化が早いオイルが多いんです。ですが、効果効能もとてもあって、酸化しなくて2年間ね、長持ちするっていうね、オイルはね、なかなかないんですよね。そして、香り自体があまり、癖がないんです。ですので、アロマとか精油とのね、相性もすごくいいっていうのがね、特徴になってくるわけです。そして、クレンジングとしても使える。また、日焼け止めとしても使える。肌のバリア機能としてね、塗っていただくこともすごくいいんですね。そして、保湿。ビタミンと A、D、E が豊富です。そしてアミノ酸やミネラルっていうね、栄養分も豊富にね、入っているっていうのがホホバオイルの特徴なんですね。そしてオイルの成分についてですけど、またね、マニアックな形になってきますが、かいつまんでお話をね、していきたいと思います。不飽和脂肪酸と言いまして、青魚にもね、入っているような血液サラサラにするようなね、成分が入っていますので、血中のコレステロール値も下げますし、中性脂肪を下げる働きもあります。また血流がね、サラサラって、ね、なる効果がありますので、もちろん認知症にもいいですし、動脈硬化や心臓病、がん、脳のね、活性化をさせるっていう働きがありますのでですね、老化予防にもね、すごくいいよっていうね、そして脳の健康にもいいよっていうね、オイルなんですね。そしてもう一つ、アルファリノレン酸っていうね、成分が入っています。血栓を防ぐですとか、血圧を下げるですとか、アレルギーを抑制するというようなね、そういった効果もね、認められています。そして、天然のトコフェロール、ビタミン E っていうのがですね、とっても豊富なんですね。ビタミン E って言いますと、本当に女性にね、いい成分なんです。不妊症ですとか、婦人科のね、疾患にもね、使われたり、あと、霜焼けですね、そういったものにもね、軟膏で使ったりもね、することもありますし、ビタミン E はね、本当に女性のためにはね、いいオイルなんですよね。そして、まだまだいきます。シワですとかね、くすみですとか、保湿以外にもですね、お肌にね、すごくいいということもね、認められていますし、頭皮ですね、育毛ですとか抜け毛ですとか、そういったものにもね、いいというふうに言われていますので、結構ね、都内の高級なね、ヘッドスパのお店はこのホホバオイルを使ってですね、ヘッドマッサージ、ヘッドスパのね、やってくれるお店があるってね、有名ですよね。今日はこのホホバオイルを使って頭皮マッサージのね、やり方をね、ぜひ生活に取り入れていただきたいなというね、ご提案なんですが、もちろんお肌にもね、つけていただきたいと思うんですが、ホホバオイルは化粧水ですとか、美容液ですとか、美容液なんですよね。クリームとかね、一切ね、もう必要ないです。もう洗顔した後、ホホバオイル
のみで大丈夫です。そして乾燥がすごく気になるなっていう方は、その後ね、バセリンかね、なんかをこう上からね、保護のために塗っといていただければ、それだけでお肌ね、健康になってきます。自分が本来持っている肌の免疫力が上がって、お肌が綺麗になっていくっていうね、方向に行きますので、ぜひね、使ってみていただきたいと思います。そして、ホホバオイルを手にちょっとこういう風にピョンピョンと塗っていただいて、で、頭皮マッサージをこのようにしていただいてからお風呂に入って頭はね普通に洗っていただいて大丈夫です。そしてリンスって言いますか、コンディショナーって言いますか、そういったものもね一切必要ないですので、ホホバオイルを取っていただいて、全部乾かしてからこう毛先ですとかちょっとパサついてるところにホホバオイルをねすり込んでいただくだけで大丈夫です。もうこれ1本だけでね全てね賄えるというようなね本当に万能のオイルなんですね。ぜひ皆さんやってみてください。本日も最後までご視聴いただきましてありがとうございました。松島まりこでした。